でしょ。人に聞く。おしっこ漏れそう。おしっこ。ただいま。なんか今変なおじいちゃんに箱根山聞いて、箱根山行ってみたらって。詳しいけど記憶がない信用してあげて。そこ曖昧ってこと。あ、道路出ちゃった。これ無理やで。これ無理じゃない。ここかな、箱根山。なんか、ま、でっかい通りに出ちゃったよ。ここ？あ、都立富山公園だ。富山公園だ。ここが箱根山？うん、あ、ここ。わー、やつはさ。あ、ね、あ、ね、ごめんね。ルールもさ、なんか上がってくれたならさ、すぐ切らないでいてくれればいいのに。ここ都営住宅なんだね。さらっと読んじゃったよ。電波大丈夫？落ち着いた？学習院の方ってどこ？栄えてんの？もう俺そんな長くやりたくないんだけど、うん、エミリさんがさ枠つけたらもうみるみる閲覧減ってくの聞いちゃうんだから。首から肩がいつも面白い。何それ、どういうこと？ディスってんの俺のこと。あ、ミエさんいるか。いや全然ね、助けてくれるなら早い者勝ちだからね。まあ、勝ちってわけじゃないんだけど、助けてほしい。都営住宅住みたいなね。ここな、綺麗な住、なんか綺麗ってわけじゃないけど、なんか安く住めるならこんなね住みたいよ、都営住宅。撫で方すぎる。なんでそんなこと言うの、はるちゃん。はるちゃんこそなんか顔あれなんじゃない、ちょっと。目クリンクリンしてんじゃん。そんな首かおかしいかい俺。首と肩そんなおかしいか。ありがとう富士さん、ありがとう。わおー、ありがとう。どこつながってるの、そこ。近いわ。え、どういうこと。ストレートネック俺。でも俺首結構でも前に出てるね、確かに。心霊スポットなんだ、ここ。怖っ。まあね、適当に帰りますよ。こっからね、なんか変にオレンジの方向かって帰るとオレンジバレちゃいそうし。頭痛ないよ、頭痛ない。老後もう別に普通にもう朝安く住めるんだったらすぐ住みたいくらいだからね。別に住宅がどうなんだろう、気になんない。魔界ちゃんと並んでルイージ見て思ったより小さかった。あ、くるくるする。ごめんね、くるくる。もう帰る。さっきね、調子良かったのに帰るよ、もう。ありがとうございました、皆さん。あ、ここにトイレあるわ。おしっこしたいからしたいけど。皆さんありがとう。来る、あ、見る、村上見る、最後。さっき、区役所の人にいっぱい来て、村上さんの、結婚してないと入れない。村上さんの、なんだろう、なんか部屋掃除されてたんだよ。まあ家近いし、このまま見に行くかい、村上。区役所の人がどんだけ掃除してたか。明日まで楽しみってのもあるよ。見る？これはね、みんながね、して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 っていうところに行くから。みんなのね、おもちゃですよ、僕は。村上気になる。じゃあ、見せないって言って配信切ったら怒る。配信切っていい？見せないって。トイレ入らなくて大丈夫。あと、5分は我慢できる。怒る。怒られたい。卵ボーロに怒られたい。村上さん、勝手に見に来んなよ。ね、観光名所じゃないんだから、ね、今度東京行ったら村上さん見に行くじゃないんだよ。村上さんとこに戻ってる。まあ俺ん家近いからね、村上さん家。最後見せますよ、村上さん。
瓶とか水投げてくる人、ああね、あの缶おばさんね、あららららら、ら可愛い子供。おいくつぐらいなんですか、大体。1歳児クラスです。あ、1歳児クラスなんだ。1歳で歩ける。僕7ヶ月の子供いるんですよ。1歳でも歩けるんだ。1歳でも歩けるんだって。え、ちなみに預けるとおいくらぐらいかかるんですか、1日。いや、あの、お金で変わってくるってことですか。あーね、いや、俺がね、こうやってお金稼いでるときはベビータローああいうところに預ければいいってことでしょ。ベビータロー、ほんとだ、クロロみたい、クロロみたい。ベビータローももう歩けるようになる1歳で、あと半年以内に、すごいわ。歩けるようにならないとあれかな、そんな顔ずね、ガツガツしてないじゃない、チラッとつっちゃうくらい。そんなこと言ったらテレビなんてね、こうね、ウェザーニュースとかやってるときこうやってね映っちゃうでしょ。1歳前には歩くんだ。え、だってもう誕生日8月28日だから、あと3ヶ月後ぐらいじゃない。だってあと3、4ヶ月後でもうバビタロも1ヶ月1年経つから、早いな。ついこの間までさね、もう首ね、ちょっとでも座ってないから危ないよって言って心配してたのに、10ヶ月、みんな10ヶ月。そう、ベビ太郎ね、もうなんか捕まり立ちはしてたからね。あ、ゆきんちゃんありがとう。ゆきんちゃんありがとう、いつもありがとう。ゆきんちゃんにもね、ご飯ぐらい一回ね、こう松屋ぐらい連れてってあげたいんだけど、いつもお世話になってるからさ、ゆきんちゃんにね、いつもゆきんちゃんにお世話になってます。うちの財務大臣なんで。じゃあ最後ね、村上さんに挨拶して。松屋で、そりゃそうだよ、俺がおごれるなんて松屋ぐらい。行ってきたよ、さっき行ってきた。うん、山、いや上までは行ってないけど、なんかあのちょっと電波が悪くて、うん、教えてくれてありがとう、うん、もう緑満開だったよ。な、桜なさそうじゃんって言って戻ってきた、うん、え、あそこずっと奥の方行くと山があるの。うん、軽くね、あ、ここら辺の公園のことそう言うんだよって教えてもらえるから。で、あそこもっと上上がっていくんだ。あと心霊スポットって聞いた。結構来るよ。お化け出るの、あそこ。お化け出るって聞いた。いや、来ない。出ない？へえ。ちょっと広場があってさ。うん。結構みんな上がってくる。10カ所も上がるんちゃう。へえ。おじさんもあそこの鳥、なんかこう、あそこに住んでるの、あの、区営団地みたいな。あそこ、なんか団地なんでしょ、区営団地かなんかかな。都営団地、あ、都営団地か。に住んでるの、あそこに住んでるんですか。いやいや、あ、違う。ね、あそこの団地すごい人多かったね、みんな外で。あそこに住みたいわ、家賃安そう。ありがとうございます、教えてくれて。いろんな飯もあるしね。あ、ご飯屋さんもあるんだ、あそこら辺。ご飯屋さん、飯、寿司屋もあるし、そば屋もあるし、安いですか、うん、高い、ちょっとやっぱり安い、ね、安いとこある、うんうん、タクシー会社があるからね、うん、結構タクシーの職人が来てるよね。フレンキャブから。タクシーの人が食べてるってことは美味しいってことだよね、多分ね、はい、一番道知ってるから。タクシーのお客が多いね。そう、早くて安くてうまいってのも、ね、あとこっちの国立の君や蕎麦屋とかね。詳しいじゃん、めっちゃ。やっぱり何年住んでるんですか、新宿に。
40年住んでるもうプロだね、うん、散歩のプロ。新宿一丁目だったから。へえー、うん、変わっちゃったよ。新宿花園町ってとこでさ、はいはい、あそこはね職人町なの。へえー、職人ばっかりだった。うん、その時の食べ物屋もいっぱい増えちゃった。まあね、食べ物屋さん増えるのは嬉しいね。あそこね、お祭りはすごいな、派手なんで。花園神社とか。うん。あ、花園神社ね。うん。あそこ、みこしをね、うん、神社のみこしをちょっと、寄付したんで。おじさんが？うん、やって。みこしを寄付したんだ、おじさんが。みんなで集めて、みんなで集めて。みこし大きいのはみこしは花園神社で飾ってる。まあまあ、なんかなんだっけ、なんかお祭りあるよね、たまに。あそこなんだっけ、その祭りの時しか行かないね。じゃ今度一緒にご飯行きましょう。おじさん、美味しいとこ連れてってくださいよ。それはやだ、急に聞こえなくなっちゃった。鳥の市だ、鳥の市。鳥の市の祭りね、たまに。じゃあまた遊んでください。ありがとうございます、教えてくれて。そう、すぐ近くに住んでるんで、結構おじさんよく見るんで、仲良くしてください。女の子とか紹介してください。ありがとうございます。ちょいちょい聞こえなくなる、耳が。都合悪い時だけ。お孫さんとかいるんじゃない？お孫さん、ひ孫さんぐらい、ちょうどいい女の子紹介してほしいよ。誰も遊んでくんないんだもん。だってさっきまでね、3000人ちょっと、4000人見てた時もあったのに、みんなエミリさんの枠行っちゃってね、誰も俺のこと遊んでくんない。やばいわ、これはエミリさんのね、ね、おこぼれって言われちゃうわ俺。エミタロのおこぼれだろルイージって言われちゃうわ、雑談たぬきで。エミタロがやってない時しか閲覧がない、エミタロのおこぼれ配信者言われちゃうわ。ダメだダメだ。やっちゃさんまだ見てるよ、永遠に見てるよこれ。多分ガロクしてんだね、本当に本当にガロクしてん。いなくなった、やっちゃさんいなくなった。やっちゃ、これちゃんと見てるってことじゃ。エミリさんやってるよ。起きたのかな。ディープエイジョン。かけたのかな。じゃあ皆さん、最後ね、これあの。村上さんのところ見せますんで、あ、エミリさんの方行った、村上さんの方見せますんで、うん、エミ太郎独占モデよくいるよな。ちょっとよくわかんないね、本当に。エミリさんのところのモデさんが本当にいたずらしてんのか、それともなんかね、なんか本当に騙されてんのか、そのモデを今度恨んでね、いたずらしてる人がいるのか、よくわかんないもん。やっぱりいない。綺麗になってんのかな。あ、ドアもちゃんと、ドアも閉じてる。ドア閉じてる、ドア閉じてる。ここいた。あ、村上さん帰ったの、区役所の人。寒い？もう大丈夫？なんか困ったら言ってね。なんか区役所の北からここ綺麗になってるからあれかと思ったら、ごめんね、閉めるよ、ごめんね。綺麗にしてくれたわ区役所。ここだ、下だけ、上は全然あれだけど。ジュース買ってあげる。村上さん、ジュース飲む？
大丈夫？うん、じゃあまた昼か、昼じゃないな、夕方か明日来るね。うん、区役所の人綺麗にしてくれてよかったね、したね。うん、またね。ほら、明日綺麗にしてくれたわ、すごい。ゴミすごい溜まってたんだから。うん、ドアに挟まってるスタイル。ドアのすぐとこ、あれでも降りるとき大変だね、また下段差あるからさ、あの人足腰弱いからまたドンって落ちちゃいそうで、腰壊しそうで怖い。では皆さんありがとうございました。ね、昨日たくさん稼ぎまくっちゃったしね、今日もね1回だけバトルさせてもらって稼がせていただきたい、ありがとうございました。枠投げもしていただいてありがとうございました。うん、一回休もうかなと思って、でちょっと一回 DM ね見て、遊べる人がいたら遊ぼうか。本当ですか？終わるの早い。11時ぐらいかなっていつも思ってるんですけど、うん、いつもね11時ぐらいかな。久留米は行かないよ。で、スザクにゆかりのこと詰めてる。誰が？誰がスザクにゆかりのこと詰めてるの？うん、誰がスザクにゆかりのこと詰めてるの？コラボしてる人いる？うん、ちょっとよくわかんない。付き合ったことあんの？あってんの？ってスザクに詰めてる誰が？あ、エミリさんがコラボしてるんだ。へえ、うん。付き合ってるでしょ。今も現在進行形で。で、同棲してんじゃない？いや、もう一緒は大丈夫ですよ。一回ね、DM とか確認して、そしたら今日あれですね、DM 確認して遊べる人とね遊びたい。よかったら DM ください、皆さん。というわけで、やっちょさんもつけたことだし、エミリーさんとスザクも面白そうだし、ありがとうございます。解散。また DM ください、遊んでくれる人。今日もたくさんありがとうございました。また明日も。最悪ツバニャンだよ。プオンパンプオンパン、アラブの席はビルゲイツ、ソフトバンクソナシ、プオンパンがいないとやっていけない。プオンパンいつもありがとう。最悪ね、ツバニャンと遊ぶかも。まあでもツバニャンと遊んでも楽しくねえからな、もっとドキドキする人と遊びたいよ。またありがとうございます、いつも。また明日やれたら。で、夕方とかもね、やっちょさんがね福岡に向かってるとき、クートモさんありがとう、クートモさん、クートモさん、アラブの説教はビルゲイツ、ソフトバンクさん、クートモさんがいないとやっていけない、いつもありがとう、クートモさんありがとう。うん、またありがとうございますね。なんか遊べる人見つかったらまた配信やるかも。またね。ロンティー着ると汗かきそうだなと思って、そろそろあれだね、脇汗。うわ、ほんとや、目腫れてない？ロンティー着ると汗かきそうだなと思って、そろそろあれだね、脇汗。うわ、ほんとや、目腫れてない？いや、なんでだろう、これなんで唇赤いんだ俺。そう、黄色範囲広くなったね。なんかちょっと黄色いね。日中何して？何もしてない。抗生物質3回分だけ処方された。もうなくなっちゃった。エフェクトじゃない、エフェクトじゃない。良くなってきた。まあね、もう気にならなくはなってきたね。で、昨日ね、いや、ボージュ描こう、唇ピンクにしてないだろ、唇赤くしないだろ。あ、昨日加工いじったらゼロだったよ。で昨日ね、夜配信つけて、まあ夜配信つけてっていうか、まずやっちょさんの配信見てたんだよ。やっちょさんの枠だから、ちょうどやっちょさんがなんか俺の話してて、で、ありがとう、やっちょさんと
ゆかりさんがなんかコラボしてたんだよ。コラボ配信をしてて、で、ま、窓に上がってたのかな。そうで、あ、風が強い、風が強い。あ、出た出た、服白いとコメント見にくい。出た、スーパーナイスさんのやつだ。服、黒い服着ないとリスナーがコメント読みにくいよ。まあ、俺も読みにくいんだけどね。で、本当は今日ゆかりさんにね、やっちょさんとエミリさんがなんかね、一緒に遊ぶ、今日から遊ぶみたいだから、ゆかりさんにエミリさんに代わるなんか強いカードを紹介してよって言って、ゆいメロンちゃん紹介してもらおうと思ってたんだよ。ゆいメロンちゃんってみんな知らないと思うけど、初代炎上クイーンらしくて、四季さんが来る前はゆいメロンが一番ね、炎上系って言ったらゆいメロンって感じだったらしいの。四季さんがね、なんかTikTok でブレイクするまで。で、それを紹介してもらって、初代炎上クイーンとね、今の炎上クイーンのエミリさんと対抗馬に使おうかと思ったら、なんかやっちょさんがね、ゆかりさんにそんなの紹介したらエミ太郎がすごい怒るよとかって言って、紹介しない方がいいんちゃうって言って阻止してきたのよ。俺とゆいメロンが遊ぶところ。そう、だからうわ許せねえと思って、じゃあ俺も服を借りて邪魔してやると思ってたんだけど、ということで昨日夜もね、ちょっと 2、3時間配信、2時間ぐらいかな、配信つけたんだよね。10時から12時ぐらいまで、違うかな、10時から10 9時から、9時から12時、そうで、なんかエミリさんも来てって言ってたから、行こうね、ほんと行こうかと思ってて、でやっちょさんとバトルしたんだよね。やっちょさんリスナーもね、またエミリさんとね、イチャイチャしたくない、イチャイチャしてるの見たくないでしょとか言いながら、でそしたらなんか8万あれ10どんくらいの差で勝ったのかな、なんか20何万ぐらい対10万ぐらいでなんか勝ったのかな、倍ぐらいで勝ったのか、スコアが。ありがとうございます。だからなんか俺が行くって感じになって20万差くらいあった。そうで、じゃあ俺行くってなって、そしたらやっちょさんが拗ねて、じゃあ俺行かないって言って、でもやっちょさんとの約束もあるから3人で行こうかなっていう雰囲気だったんだけど、なんかね、やっちょさんが引いて、じゃあ行かないわ俺って言ってたんだよ。で話がまとまったと思ったら、今度エミリさんが枠つけて、やっちょ行こうやっちょ行こうって言って、休めてたでしょ、完全に怒ってた。なんかじゃあ俺行かへんわ、なんでエミ太郎は誘うかなって言って怒ってたじゃん。俺が行くって言った時も怒ってたし、そうで、なんか結局またエミリさんがやっちょさん誘って、やっちょさんが行くってなったから、でリスナーが行くなって言ってたら行かなきゃいいでしょ、そしたら。まあいいんだけど、結局俺行かないから。そう、なんか、そうだから、そう、俺別に行かないってなったら行かなくても、もともと行かない程度考えてたからね、いいやらと思って、それいきなり入ってきても聞いてた、最初から俺の話、最初にね、俺のプランを崩したのはやっちょさんだったんだよって話、ゆいメロンとのやつをね阻止してきたから。そうだから、そうね、昨日ずっと福岡行かないの、福岡行かないのって言ってる、ほらね、また来たでしょ、さっきちゃんね、行きたいんだけど、今その経緯を話したわけよ。そう、行かない、だから遊んでくれる人探してる。
お、すごい。これあんまりね、こう分かんない T シャツ、なんか5000円ぐらいの T シャツ。いやいや、行ったら湧くんだけど、なんかやっぱ行かない、やっぱ行くってなるのがね、ちょめんどくさいね。またこうどっちなんだよってなるのが。おはよう。あとなんか一個一個ね、そう、責任を取ってもらわないと。エミリーさんがね、せっかく一回決まった話を何回もぶり返してね、エミリーさんの一言でどれだけ人がこう引っかき回されるか、責任を取ってもらうためにも、うん、別に野鳥さん悪くないね、うん、まあ俺のプランを潰されたぐらいで、うん、俺がやろうとしてること潰さないでよって感じ。あと、いや、ツバニャンは弱えよ、ツバニャンは、そう、キリがっかりでしょ。俺もがっかりだよ。なんでわかんない、ルイージは女系ばっかりやなって言って、そう、なんかエミリさんはあんなに連日男系してるのに、俺が女系するとエミリさんに言いつけて俺の女系を阻止しようとする。福岡行かない、しょうがないでしょ。昨日の MVP はダブルパンチ。お互いにクロスカウンターが入ったからね。お、そんなあれなんだ、 T シャツ。いやー、そうだね、30日にポージ来るみたいな。まあ、俺もね、結構いろいろ遊んでるからね。嫉妬じゃないんだよ。だから別に俺嫉妬してないから行けばいいんだけど、行かないじゃん。エミリさんにいいな。これで失敗しちゃったのエミリさんのせいだから、リエちゃん。一回行くって感じになって、じゃあね、明日行こうかなってなってたんだから。いや、特別とかそんなんじゃない、別に。 なんでこうね、こう、じゃあエミリさんは逆に俺が女の子4人ぐらいね集めた時にエミリさんは来てくれるのって話。エミリさん来なくない、絶対。俺がゆかり、ゆいめろんね、尾藤さんとか集めて、うん、行かなくない、絶対嫌な気するでしょ。風強い、ちょ、そうでしょ、嫌な気するじゃん、なんか、うん、みんなが集まっててさ、なんか気使い合うの。そう、結局これ行かないよ、行かない。やっちょさんの気持ちも分かるしね、なんかそのね、じゃあね、ルイージとエミタラ2人でやればいいじゃん、で1人で行ったらなんか俺かわいそうじゃんみたいなね、誰かをかわいそうにするのって気まずいと思うから、俺はそういうのあんまり好きたくないし、うん、やっちょさんは優柔不断じゃないし、行くって言っててね、まあ、みんなに言われたら行かないって勝手にけ、ね、決意決めて。ただエミリさんが全てにおいて、そう、あの、飲み込みが遅いっていうか、空気が読めないっていうだけで。22日も行かない、22日に何があるのか分かんない、うん、そう、なんであんな
そうだね、ゆいメロンとねコラボできたら、まあ、まあ、ゆいメロンとも俺あんまり気合わないからどうなるか、もうほんとなんであんな、こうそうだね、ゆいメロンとねコラボできたら、まあ、まあ、ゆいメロンとも俺あんまり気合わないからどうなるか、もうほんと腫れ、なんか目が腫れちゃってさ、目の形変わった気がするよ。福岡は行かない今のところ、一回なんか全然もうリセット行く予定ない。もともと一応二重だけどね、なんか今晴れぼったいね。秋田行く、秋田、ま、真央がね本当来てくれるってなる。昨日だって真央があれなんだもん。でもゆいメロンさん彼氏別れたいって言ってたじゃん。彼氏と別れたいってめんどくさい。福岡は今んとこ行く気はない、1ミリも。福岡のリスナーさんが遊んでっていうのだったらついでに行ってもいいけど、今のところは基本ないね。おはよう。来週の今頃、そんな長い、またあと1週間まだ痛い痛いする。今日風強えな、マジで。風ないところだとあったかいと思ってたんだけど、今日ちょっとロンティーでもよかったな。そうね、ベビ太郎のあのハイハイはなんかね見たくなっちゃうよね。おいでベビ太郎って言ったらハイハイ来たらいいよね。ルイジで遊ぼうなんて高いかな。なんかそういや別に関係ないでしょ、別に配信つけなくてもいいし。見学させてもらっていいですか、遠くから。朝の朝礼やってます。 NG です。 NG、 あ、すいません、わかりました、大丈夫です。朝礼やってた。おはようございます。なんか村上さんね、あれなんだよ、なんかいなかったんだよ、下にもう上に上がってた。うん、ベビタロの誕生日ね。うん、結局行かない。そう、ベビ太郎のハイハイをめっちゃ見たいよ。ハイハイでさ、昨日ちょこっと軽く見たらさ、なんかあの床中動き回ってたでしょ。あれは可愛いなと思うんだけど、まあね、もともと行く気なかったしね。昨日はじゃあね、なんかその行く流れになったから一緒に行ってみてもいいかなと思ったけど、結局エミリさんがこうわけわかんない行動するから、じゃあいいかなと思って。そう、目腫れてる。はいはいね、かわいいね、はいはい。自力で2階上がってないと思う。誰かが来るって言ったら、土日はなんかね誰かが来るから私上にいるよって。まあ、でもね、どこの家もあれくらいは最低さ、物散らかってるから難しいよね。 あれでね、なんか物散らかってるってなると。おはよう。わんこだもんね、ほんと、イケメン。昨日でもちょっとお酒飲んでたからどうだったの？昨日はギフト飛んだの？グループセラピーの意味あったの？ちさわさんと遊んでもな、何にも展開ないもんな。いいんですよ、貯めてるだけやろ。リスナーさんがね、どこでどこで投げるかっていう。少なかった？まあまあね、最近思い通りじゃないよ全然。昨日だってね、行く流れだったのに行かなくなったり、全然思い通りなことなんて一つもない。ゆかりさんともねうまくいかないし、日にちずらすかは考えるけど、でもあそこで行かないのに行ってもしゃあないやんと思ってる。わあ、なんかすごいコッペパン美味しそう、しっとりパン。
1万5000弱くらいだった最後。フォージン、おはよう。なんでユミリさんって俺が絡んでる人にどんどん絡んでくんだろうね。あんまりいい気しないよね、俺が絡んでる人にさ、ポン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 絡みに行く。エミリさんの友達になんか俺絡みたいと思わないけど、まあ絡んじゃったわ。まあいっか、それはやめとこう。おはよう。本当ちょっと、そう、エミリさんのね、こう久々に絡むようになってまためんどくさーってあの気持ちがね出てくるね。あいつさん行くんじゃない。王子もしつこく行く。お互い様ってこと。今日ねちょっと風があるね。なんか家の中だとさ、なんか あったかいからなんかあったかくなりそうな感じするからT シャツでいいかなと思ったんだけど、なんか外出たら風が強いからちょっと寒いね。今日誰と遊ぶか分かんない。まあ昨日はそう、ま、真央が秋田に来てって言ってたけど、今日秋田行くと思う。東北編始まるみたいな。ちょっとザッキー来たっぴるいでみんなが来て春になりたかった。そうでしょ、そうなんだよ。そんなエミリさんのね思惑には乗りたくないなと思っちゃうね。かわいい。今日なんかめっちゃ T シャツ褒めるね。この T シャツそんなかわいいの。毎日同じ歩くると あと朝突にしに行こうかって言ってる子いたね。エッグちゃんだっけ。エッグちゃんって子がなんか朝突しに行こうかなって言ってたね。起きてんのかな。かわいいんだ、これかわいいの、意外と子供っぽくなりすぎちゃって合わせるの大変だよ。かわいいんだ。そう、俺もスヌーピーは好きなんだけどね。ユニクロじゃない、普通になんか5000円くらいのなんかセレクトショップみたいなところで買った。渋谷の。あ違うっけ、メルカリだっけ、わかんない。 福岡にいる時あれか、ミッキーのやつがセレクトショップ、これメルカリかもしれん。おはよう。お腹すいたな。ペッパーランチまで長いわ。あと4時間あるわ、ペッパーランチまで。なんか軽く食べちゃおうかな、コンビニで。なんかコンビニでおすすめのやつあります？最近これ美味しかったよって。昨日のミッキーはセレクトショップ。再婚しない、絶対。おはよう。奴隷生活になっちまうよ。眉毛ちょこっと生えてきた。帽子に合いそう。やっぱね、なんかね、帽子つけるとね、なんか加工がボヤボヤするんだよ。昨日あっちのバトルルイージー効果で今までと違ってギフト飛んでなかった。誰？やっちょさんの枠？エミリさんの枠？セブンのさっきのファミマのパン美味しそう。セブンの砂ずりポン酢。あんまポン酢好きじゃないけど、ちょっと砂ずりは美味しそうだね。ちょっとそれちょっと行ってみたいね。あ、餅美味しくない？餅ぷよだっけ？行ってみるか、じゃあ。昨日ルイージの頃だ、誰かな。エミリさんじゃなければいい。セブンのな、あ、ファミマの生コッペ。あ、やっちょさんの枠。あ、カレーパン好き、俺もカレーパン。セブンユッケジャンクーパー、あのね、冷凍のやつでしょ。どうすっか、砂ずりポン酢見てみるか。それ
どん兵衛おにぎり、美味しいな。そんなの住んでるな。住んでるが美味しいだけ。ユッケジャンクやっぱ美味しいよな、それは分かる。ユッケジャンク住んでるだと。あーね、この住んでる、違うじゃん、キムチ鍋じゃないそれ。お腹すいた、なんか砂肝結構か、砂肝どこだこれ、冷凍の砂肝もしかして砂肝感じ、砂肝ポン酢ってどれ。何時に起きた。6時ぐらいに起きた。砂肝ポン酢ってどこにあるの。ないね、砂肝ポン酢どこ。アベルラブさんありがとう。順調ですか。砂肝ポン酢前、どこにあるの砂肝ポン酢。カレーパン美味しい。砂肝ポン、あ、ここっぽい。ここら辺じゃない。カップデリ、あ、カップデリなんだ砂肝ポン酢。そうでしょ。あ、もつ煮込み美味しそう。ここ先メンマ、タン塩焼きおい、もつ煮込み美味しそう。ここ先メンマ、タン塩焼き美味しそう。砂肝ポン酢。丸いカップに入ってる。ここら辺でしょ。ここだ。いなくない砂肝ポン酢。これ美味しそう。サバか、透明のカップでしょ。ここら辺でしょ、砂肝。ないね砂肝ポン酢。ない、透明のない。セブン買いする。なかった。これ美味しそう。ヤンニョムチキンってどこにあるの。で、あれ透明のカップでしょ。なんかないね。これ美味しそうだな。ずりにんにく。みんな食ってるね、いろんな。ちょっとコンビニ買えるか。ここのセブンがなさすぎる。もう売り切れが多すぎて。結果肉系が食いたくなるけど。売り切れ。他この近くのセブンどこあるだろう。やっぱスンドゥブって、スンドゥブって何。さっきから平田と連絡取ってない。キャベツとキュウリもいいし。あそこのセブンあるわ。あそこにセブンあるわ。セブン行くか。サバ美味しくないだろう。なんか酸っぱいサバなんか地獄だよ。シメサバだろ。シメサバとか大嫌い。スンデブって何？冷凍のやつがあるの？風が強くて事件が起きそう。いろんな荷物が飛びまくってる。冷凍のつくね、シソが入ってるやつ。レジのところのクロス。みんなコンビニ大好きだね。やっぱコンビニって行きやすいよね、やっぱり。おはようございます。コンビニで買うじゃん。セブン美味しい。セブンが一番。まずい、美味しいって人とまずいって人がいる。めった風強っ。わーわーわー、わかるよ。豆腐に買い、何冷凍で売ってんの。あのキムチ鍋じゃなくてスンドゥブが売ってんの。さっきキムチ鍋は見たんだよ。何セブンのスンドゥブって。ちょっと辛いやつが分かるんだよ。スンドゥブの食べ物分かるんだけど、うん、海鮮の味するよ。分かるんだけど、どこの冷凍のやつ普通に売ってんの、スンドゥブって。スンドゥブは分かるんだけど、
セブンのスンドゥブがどこに売ってんのかわからん。髪の毛がなくなる。美味しい。寝た。昨日配信終わってすぐ寝たよ。いつも眉あるんだけど、最近ね頑張って伸ばしてんだけど、なんか生えてほしいとこに生えないから眉アートしたい。わかる。ホットスナックがねなんか食べやすいよね。好き。これ1年ぐらい頑張ってずっと生やしてるからね、全然剃ったり何にもせず。絶対あれ、ああよ、これが本来の眉毛の形の。お惣菜、風強え。誰も今日も来てくれないね。今日俺今日一人なんだよ。村上さんち行った。いなくなってた村上さん。眉毛ねちゃんと生えてきた。ずっと伸ばして手入れせず。つなぎも美味しいけど、一緒に入ってる玉ねぎ食べたら口の中ずっと玉ねぎ。あ、分かった、絶対食べない。やっぱり砂ずり食べない。俺玉ねぎの後味大嫌い。そう、福岡行かなくなった。綺麗なお姉さんいた。わざわざ韓国まで行くのめんどくさいよ。あ、ダメだったよ、無理だ。おはようございます。まあ、とりあえずセブンでペッパーランチが開くまで。そう、左こっちの眉のが薄いでしょ。それも悩み。あと こっち生えてこないんだよ、ここら辺が。だから眉アートでこうしたい。こことかこう、そっとすり眉が好きなんだよ。ギフト投げた方にはって言われてもさ、それはもうエミリさんに。それを余計なことしたからエミリさんに怒ってほしいね。ちょっと寒くなっちゃった。マユティント、ツバニャンと会うかな、ちょっと迷ってる。まあね、近くにいたら別に会いに行ってもいいんだけど。そう、マオちゃんとも遊ぼうと思ってたけど LINE も何にも来ない。今本当に行っていいのかなって思ってる。このね、枠中にコメントあったら、この枠中に秋田まで向かってもいいけど、新幹線で。どこかに連れて行かれたんですかね。うん。で、もう俺の計画をやっちょさんが壊したから、阻止していこう、やろうと思ってただけだね。冷凍つくね、シソさん。おはようございます。おはようございます。なんか一回話が決まったんだよ。じゃあやっちょさん行かない、じゃあ俺行くねって決まったんだけど、やっちょ、なんかエミリさんがこうハーレムを作りたいのか、やっちょも来てよって誘い始まったから、あ、めんどくせ、じゃあ俺行かねえってなった。ちょっとやっちょとそうなんだ。まあ俺が悪くていいよ、なんでも。俺とやっちょさんが話した時はね、エミリさんが悪いって話で決まってたけど。全然仲良くないからね。絡みたいとも1ミリも思わないし。砂肝の炭火焼きじゃダメなのこれ。ポン酢がいいの。砂肝、マジポーチャスって感じ。ポーチャスが溢れてるってこと。ポーチャスだらけでどうしようって感じ。ポーチャスだらけ。ありがとう。ありがとう。どうすっかね、あこちゃん、ありがとう。ポーチャスが溢れてるってよ。みなぎるポーチャス。やっちょさん福岡行くんじゃない？分からん。
風が強えわ。コちゃんからコメントあった？コちゃんから。コちゃん今一番コちゃん近場だから。昨日の夜子供が押して一瞬困った。あ、いいよメロメロさん、いいよ、いつでも上がっておいで。熊取の病院ボンボンクリニック。戻ってきてコちゃん、嘘でしょ、コちゃん今日あるってこと？覚悟してるってこと？もう近いよ。コちゃん恋が動き出してるってこと？こっち、彼女が歌舞伎町のキャバ嬢なんだけど、怖い人と一緒にいるってこと？もう解散したでしょ、さすが。握りっぺ何回食わされたことか。春だね。あの握りっぺ結構断りにくいから、すいません食べれませんって言えないから。メロン男性陣が呼んでる、遊ばれちゃってる俺。怖い人には俺逆らえないからな。女の子ところに、いやいや、すぐ近くにいる女の子がいて、どうも、何してんの？何？遊んでくれるってこと？今日はこちゃんが、いや、ちょっと無理かも。何で無理？何の仕事やってんの？いくらぐらい稼ぐ？あ、すんごい激しい求愛なんだけど。おい、パス！ジョン！ジョン！あれ、さっきの怖い人は？ジョン、中にいる。こちゃん。びっくりした。俺、どうしたらいいのこれ。こちゃんの服装でな。こちゃん。こちゃん、服装でバンになるんじゃない？ちょっとやめてよ。最初にかうっちゃってるよ、かうっちゃう。こちゃん呼ばれたんだけど、なんかあるのかい今日？何もない。俺ら。何もない。何もない。なんかで呼べよって言われたから呼んだだけ。嘘でしょ、誰が呼べよって言ったの？言われたよね、私って。どれ？いやいや、握りっぺじゃん。握りっぺが呼んでって言ったから呼んだだけ。でも一回も喋ってこないけど、ね、呼ばれたのに。呼ばれたのに全然いた。あ、全然シャイじゃん。海で、うち近いから来てもええで。もう3回だで、俺呼ばれるの。そう。ごめんなさい。あ、すみません。あれ、ギフト送れない。いやいやいや、いいですよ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 。怖い怖い怖い。送りたいです。怖い怖い。いや、ギフト送りたいけど。これ、すごい怖い。本当にいいですか？いいんですか？超怖い。人間見た目じゃないんで。かっこいいイケメンなんだよ。怖い。ありがとうございます。本当ありがとうございます。いつでもなんか今度遊びに行きます。あ、いいいい。送りたいですけど、やり方わかんない。あ、じゃあ私が送っといて。ちょっとあっちの方向いてもらって。ちょっとだけあっちの方向いてもらって。女の子に手出しよう。ありがとうございます。あの人かっこいいよね。え、島田マネージャー知り合いなの？ベルラブさん。すげえかっこいい。なんか二人ともかっこいいね。なんかもう一人の人もなんかちょっとなんかなんとか龍馬、なんだっけ、なんとか龍馬みたいな。6000、5000円で遊べる？もらったお金でしか遊び行きたくないんだけど。5000円で遊び行ける？キャバクラ。
一膳龍馬、違う一膳龍馬さん、なんだっけ、あの俳優の竹内龍馬、そう竹内龍馬さんをちょっとこう悪くしたような感じの、うん、これで新幹線代も手に入れたし、うん、金額じゃなくやることがかっこいい。いやね、こんなねそこでプランプラ歩いてるだけの人にパッてお金くれないよ普通。こちゃんと遊びたいわ、こちゃん。かわいいわ、こちゃん。歌舞伎すごいわ。ありがとうございます。そうですよ、皆さん。あんな怖い人からにも、ね、かわいがってもらえる僕です。よかったら、今日遊んでください。今日暇です。かのちゃんとは全然似てないね。もっといいでしょ。手出すなってこと、お金渡してもうお前これ以上うちの女の子に手出すなってこと。どうも、色変わりました、色変わりました、手出すなってこと。ゆかりさん、わかんない、遊んでくれないんじゃない、なんか配信者はやだねって言ってたね、さっきコメントで、うん、なんでベルラブさんそんなあれなんだよ、上から行くんだよ、そんな、なんかベルラブさんのそんなあれなの、その握りっぺの詫び。あ、番宣しないのも。だからね、ちょっとでも俺がなんか気に食わないことあったらいつでも、うわ、大の元マネージャー、ベルラブさんの、ベルラブさんすごい、いろいろね、こう広いね。いや、強いじゃない、逆です、逆です、あっち、あっちのプロダクションのね、ベルラブさんね、あの人、一回捕まったって言ってたけど、そっち系のプロダクションってこと、怖いんだけど。いや、おばあちゃんね、なんかね、あの下にいなかったんで、もう上に連れてかれちゃってたんだよ、連れてかれたっていうか、上にあえてんのか、経営者なんだ、あの人、島田さんは。宣伝広告、もう全然付き合うよ、遊べるんだったらね、そう、手広いからな、やつは借り作るなよ、怖いんだけど。これさっきの人じゃない、なんとか竹内龍馬さんの方じゃない。まあね、こうやって少しずつこうやってね、歌舞伎町ね、ずっと一緒にいれば、一緒にっていうかずっと歩いてれば知り合いが増えていくからね、それをね、こう怖くないの、怖くない、こちゃんが聞いてると怖いね、ちょっとチクられそうで、こちゃん、こちゃん本当いつでも遊んでく、 ちなみに 俺こちゃんのことタイプなんだけど、こちゃんは脈あるかね、こちゃんは脈ないかね、あんまりこうね、こう報われない恋は頑張りたくないタイプだから、うん、脈があるんだったら頑張ろうかなって思えるんだけど、ちゃんかわいい、わかる、みんな無駄な時間でしょ、もうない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 って酔ったらいけるとか、なんかそういうのだったらまだ頑張ろうかな、こっちゃん、そんな報われたい、今一番近いからね、これでも気まずくない、こうさ、あの、マネージャーがさね、配信プッてつけたらさ、俺が こちゃん家に呼んでイチャイチャしてたら気まずくない、なんで美代子悲しむんだよ、悲しまないだろ、喜ぶだろ、俺が楽しんでることが美代子の一番の楽しみ、ルミちゃん、ありがとう、ルミちゃん、セクシー、大体あれだね、こうルミちゃんもそうだけど、こうね、子供がいる女の人に限って結構攻めた格好してるよね、ちょっと子供がいる女の子ってなんか色気が出るのかな、やばい、風強い、風強い、こちゃんなら張り合える、こちゃんならやっちょさん引き返してくんじゃない、子持ちのね、こう色気に最近惹かれ始めて、こちゃん可愛かったでしょ、こちゃんコメントなくなっちゃった、
こちゃん、あれだからね、アーカイブ残んない残んない。だから、今日一回限りでも全然バレないから。あ、ルルね。ルル子持ちじゃないでしょ、ルル。子持ちだから全然ね。全然。嫌だなぁと思わない。別にね、一切ディスるわけでもないし、一切、ね、俺は全然気にならないんだけど、違うよって人はね、私で試してみてって思ってくれて構わないんだけど、ちょっとね、やっぱ出産したことある人はちょっと幾分か緩い気がするね。最近子持ちの人とばっか遊んでるからあれなんだけど。愛してる、嘘でしょ、ルル。俺も愛してるよ、遊んで、ルル。子供いる子ってちょっと若干、やっぱ、子供いない人の方がね、やっぱりね。あ、また会ったらね、会おうね。意味がわかんない。2回会うになっちゃって、また会ったら会おうね。意味がわかんない。また同じループするってこと？ 1 回会ったら、また戻ってきて、また戻ってきて、また戻ってきてって、また会ったら会おうねってそういうこと？遊ぼうねとかじゃないんだね。会ったら会おうねってことね。何回も。繰り返し会おうねってこと。いやいや、俺過細くないから、俺だから気になんないのよ。俺今まであんまり誰も緩いとか思ってないんだけど、そう、最近ね、なんか、これは脈なしか。大体人気があったら、それのね、人気のせいでついてくる女の子増えそうなんだけど、こちゃんはやっぱね、こんなね、ちょっと TikTok で閲覧があるだけの人よりは、やっぱお金持ちとかイケメンが好きってことか。全然緩くても構わへんのよ。ただね、やっぱちょっと違うなって思ったなっていう話。彼氏さ、構わへんよ。本当構わへんよ。俺も全然構わへんだけど、むしろなんならね、こう長く遊べてね、ちょっと緩いくらいの方がちょうどいいって感じなんだけど、まあ、ちょっと分かるようになったなみたいな。なんかやっぱ統計的に、そんな今までさね、なんかこうね、出産したことある人とばっかと遊んだってわけじゃなくて、たまたま最近ね、こう俺が年を取ったからそういう人が増えてきて、まあやっぱちょっと変わったかなみたいな、変わるかなみたいな、統計的な問題。まあ分かる人なら分かってくれればいいやとか。いや、あんま痛いって言われるか、半々だね。痛いって言う人はいるね。俺の太さ変わんないと思うよ。男はそんな変わんないでしょ。病気何回かなったことあるけど、別に抗生物質ですぐ治るから。死んでないよ、大丈夫、安心して。細くない、普通だと思う。細いって言われたことない。そうだよ、俺18センチ。あ、大丈夫だよ、はっちゃん大丈夫。はっちゃんに合わせるから。その硬さとかで、ね、何なのその硬さって言って言う人って、多分自分が魅力なんやで。やっぱり可愛い人が来たらね、男の人も元気になるし、可愛くない人が来たら元気出ないし。って聞いたで、思わんとこの、もうこっちもこってね、もういいわってお人だったら、こっちもうーんってなっちゃうよ。ラグイン18センチ測った。やばい、電波悪い。風が強い。通常じゃないってだから、通常で18は化け物だろって。あ、こっちゃんありがとう、こっちゃん。こっちゃんもう帰っちゃうの？こっちゃん寂しいんだけど。こっちゃんもう一軒行きませんか？男の人と解散して。こっちゃんもしかしてあの二人がどっちかと付き合ってるの？もしかして。こっちゃんどっちかと付き合ってるんでしょ？一緒に帰るんでしょ、もしかして。
なんかそんな気がしてきた。さらわれるか。やめとこう。あ、付き合ってない。証明してじゃあ。今からあの二人と離れて一人で私帰ってますで証明して。一瞬だけ打ち寄ってお願い。一瞬だけ。今うちにすんごい美味しいもの揃えてあるから。あ、スーツケース入れられちゃうか。怖いな。犯人ってこと？ゆいがさんの犯人ってこと？横測ったことない。円周率とか測ったことない。風強っ。おいしいもの用意してこちゃん、おいしいものあるよ。もうイチコロだよ。もう食べたらもう こっちゃん いつでも来ていいよ。今日測んなくね。男でいいの？なんか いちいちあのね、糸でこうやって測って、糸で測って、こうくるって巻いて糸で測って、それセンチで測るやついんの？うん、ポージーが買ってきてくれたやつあるよ。なんで切れそうって痛いってこと？そんな食い込むほどきつく縛んないよ。ふわーって測るよ。ふわーって。こっちゃんダメかね。今日遊んでくれないかね。こっちゃんダメか。さすがにね、ね、キャバクラなんてさ、みんなね、いろんな男の人に落とされようとしてね、落とそうと必死で貢いでんのに、俺が一瞬で遊べるわけないか。こちゃんダメか。誰かいませんか？今日暇なんです。寂しいんです。どうせ夜はね、やっちょさんとエミ太郎で、エミリさんでね、夜はね、盛り上げるでしょ。うん、イチャイチャ系するでしょ。寂しいんです。一人じゃ耐えられないかもしれない。よかったら皆さん、俺のこと寂しがらせないように頑張ってくれる人いますか？ DM ください。行かない、絶対行かない。誰かお願いします。配信しよう。これで誰か拾ってください。18センチありです。誰か拾ってください。18センチの尻尾です。お願いします。こちゃん18センチって聞いたら気持ち変わるかな。前についてます。普通後ろについてるでしょ、尻尾って。前についてる。いや、なんか誰かが悲しむことは嫌なんだよ。思わないね。なんか言ってさ、やっちょさんがさ、やっちょさんとエミリさんで沸かしてて、俺一人でさね、なんかベビー太郎と遊んでるのもいいんだけど、なんかポツンってするのも寂しいし、逆になんかね、俺とエミリさんとかビビタロでわちゃわちゃしてるときにやっちゃさんポツンとするのもかわいそうでしょ。人の気持ちを考えてあげてほしいよ。ね、自分だけチヤホヤされてね、楽しい配信じゃなくて、周りのことも考えてほしいよ。話聞いてる？見えてるよ。一番みんなより先に俺が気づいてるよ。
どうしようかな。どうします、誰か窓開けてあげてほしいって人よかったら聞いてください。すいません、エミリーさんに小窓上がってほしいって人よかったら聞いてください。いや話したよ、何回も話した。でね、やっちょさんと話してくるからエミリーさんちょっと待っててねって言って、分かったって言ってエミリーさんとコラボ終わったのにね、話ついたのにエミリーさんがなんか気づいたら小窓上がってて、あ、小窓じゃない、やっちょさんとコラボしてて勝手にやっちょさん誘ってたから、俺とやっちょさんが話したのなんか全然なくなっちゃったじゃんみたいな思わない？俺とやっちょさんでじゃあ話してくるねって言って話したのに、その後なんか勝手に決まったのに話、なんかエミリーさんがコラボしてやっちょさんもね、あーもう話決まったよって断ってるのに、やっちょが特別だから、やっちょが特別やけんって言って、でやっちょさんのこと誘ってね、結局あーなんそれならいいやと思って、だから話してほしいんだったらギフトくださいよ、お願いします。ミコさんね、エミリーさんと話してほしいって言うんだったらギフトくださいよ。エミリーの話が聞きたい。エミリーさん小窓しかもなんかもういなくなっちゃったし。そう、やっちょさんしつこくしてないって、そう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 、そう昨日話ついて、だから行かないで終わったじゃん。今話したいって言ってるのはエミリーさん。渋谷で発砲事件？え？発砲事件なんて？渋谷に連休校する？島田さん、さっきのあの人渋谷に行って発砲したの？そう、言い出したのは俺だけど、俺の企画を潰したのはエミリーさんとやっちょさんだから、もう言い始めたらキリがないよこれ。みんなエミリーさんの話聞きたいんだったらもうギフトいらない、いいの、もうギフト回収できないこれ。エミリーさんの話聞きたいって人いないの？エミリーの話聞いてあげてっていう優しい人は。太陽だから DM ちょうだい、太陽は。昨日飛ばしたからごめんね、ふうさん。たくさんくれましたね、昨日。これ、エミリーさんかと思ったら、エミリーさん上がってなかった。今、エミリーさんいないんだけど。枠つける準備してんじゃない？これ。もう、自分の枠で言うわ、みたいな。ギフトナイスー。いいっすよ。いや全然 見なければいい話。やっちょさんとエミリーさんの配信ね、なんか見てるのはね、あ、湧いてるなと思ってやるけど、それに対抗してこっちも面白い配信してればいいからね。クーさんありがとう。だからエミリーさんがね今上がってこないの。エミリーさんが枠に上がってこない。なぜかやっちょさんはずっといるんだけど、やっちょさんはずっと見ててくれるんだけど、エミリーさんがいなくなった。チズルどうした？チズル？チズル？なんか悩み事あんの？チズル。今日遊べるってこと？チズルが落ちた。エミリーさんいないね。やっちょさんはずっといる、やっちょさんは。うん。やっちょさんは悪くないね。誘われて、あれなわけだし。シキさんと別に仲良くないしね。っていうか、エミリーさんはシキさんにね、もうやっちょと絡まないでって言われたのに、それでもやっちょさんを誘っているってところが、エミリーさんってほんと性格がね、ちょっとね、悪いよね。
腹黒いというか。腹黒いんだよ、エミリさんって。なんでだろうね。約束とか、なんかそういうの絶対破るタイプだ。あのパーカーかわいい。高いパーカーなのかな。おしゃれなパーカーだな。来たたか。やっぱりでしょ、シキさんも言ってたでしょ。なんで俺の話つまんないってこと、ハッちゃん。俺と一緒にいるときに寝ちゃっててほしいんだけど。いや、一応さ、なんだろう、シキさんとエミリさんってさ、ね、なんか師匠っていうかお姉ちゃん分っていうかさ、エミリさんはシキさんのことを慕ってるわけじゃん。それなのにそこを破るのって、別にやっちょさんとシキさんが仲悪くてもそこは継続するべきでしょ。シキさんとエミリさんが絶縁したわけじゃないじゃん。これ言ってる意味わかる？わからないんだったら やばいなと思う。でしょ、なんかそこも腹黒いなと思っちゃう。みーさん結局ね、そう。やっちょさんとしきさんがあって問題じゃないんだよ。よし、まあね、求められているものがねできなくてね、まあしょうがないけど、まあね、そのタイミングもあるから。別に誰のもんでもないしって言うんだったら、俺だってさ、エミリさんにさ、ね、なんだっけ、ユイメロンちゃんとコラボしてほしくないって言って阻止されなくてもよかったじゃん。最初、やっちょさんとエミリさんで、その、ね、ゆかりさんにプレッシャーかけて、じゃあその件なしにしようねって言って俺阻止されたんだから。なんか自己中なんだよ、エミリさんは。ね、人にはダメ、自分はオッケー。みんなのこと考えてるっていうか、こうね、こう。いろいろパズルを組み合わせていくとそうなるでしょ、うん、今配信やってんじゃない。そうそう、だから別に誰も敵じゃないんだよ、誰も敵じゃないんだけど、誰も敵じゃないんだけど、そのわがままに振り回されるのは嫌だから、俺は一降りたって感じ、抜けたって感じ、うん。昨日何があったか、小窓上がった、あ、いいっすけどね、まあ、別にもう一回みんな復習って言って、この話は何回ももうしてるから、みんな飽きたって人いるかもしれないですけど。ナイスさんの家には行きたくない。なんか俺、売名みたいなのあんまり好きじゃないんだよ、だから。おはようございます。あら、おはようございます。顔見たいね、ニューさん。かわいいのかな、ニューさん。ニューさん、この前見たでしょ。 DM くれたってこと。違う違う、この前こうやって帰るんだっけ。俺枠遊びに行ったってこと。違う違う、町田の人、町田の人、智代さんだよ。そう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 、昨日、うん、小窓上がってた。そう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 、回った人。回った人ってなんだ。回った人って、これ何、カメラさ、打ち込みどうやって変えるんだっけ、うん、小窓って。小窓はあんまり上がんないから分かんないよ。あー、くるくる回った、くると回転した人。ブルとかなんとなく覚えてるような、回った人の意味が分かんないけど、うん、私回った人の意味が分かんない。これ猫ちゃんかな。そうそうそう、ベリーベリーベリー王女ね。うん、ボスね、うちのボスマルシア。そうそうそう、昨日は何があったのかしら。
いやなんかね、前々からね、多分今日からエミリーさんとやっちょさんが遊ぶって話で、ありがとうございます、話で、うん、前々からエミリーさんとやっちょさんが遊ぶって話をしてて、うん、でじゃあその日に向けて俺も誰かね、なんかそこのやっちょさんとエミリーさんに対抗できる人を探そうかなっていう話をしてて、うん、まあね、なんか俺がこう根回してたんですよ、ゆかりさんとかにコラボ上がったり、うん、そしたらやっちょさんがその小窓に上がったのとかを見てたらしくて、あでそのやっちょさんの枠で話してて、うん、で今日もなんか明日はなんか俺とエミやっちょに対抗してルイジも誰か女芸で引っ張ってルイジと俺の一騎打ちやみたいな、うんうん、そんな話をしてて、いやいやいややっちょさんそれ一騎打ちじゃないですからみたいな、もうエミリーさんつけた方が勝ちに決まってるじゃないですかって話をしてて、うん、たまたまそこにゆかりさんもいて、うん、エミリーさんもなんか集まってきて、うん、でゆかりさんにゆいメロンって女の子ね、初代炎上クイーンらしいんだけど、あーパキパキって言った子ね、そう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 、はいはい、その子をね、なんかゆかりさんに紹介してもらうって予定だったんだけど、ありがとうございます、うん、そのね、やっちょさんがこう、うん、あのゆかりそんなことしたらエミ太郎に嫌われるで、エミ太郎嫌だよなって言ったら嫌だってエミリさんがコメントであったから、うん、じゃあゆかりさんも紹介しないってなって、うん、俺のなんかコラボのやつを阻止されたから、ありがとうございます、サビ猫ちゃんです、うん、そういいよ、リスナーさんはフルシカとしていいよ、今俺と話してるからね、そうね、そうね、あごめんね、で俺はね、うん、でいやそうなったから俺も福岡行こうかなって話にね、ちょっと煽って、うん、じゃあ俺も福岡行ってやるよってなって、うん、で枠をつけて、うん、やっちょさんにバトルで勝ったら、うん、どっちの方が応援されてるか、エミルイと、うん、ルイエミやっちょどっちが応援されてるかで、うん、応援されてた方が行くべきみたいな話でバトルして俺が勝ったんだけど、うん、でね、なんかエミリさんもそれで納得したんだけど、うん、エミリさんがこう話が決まった後にやっちょさんにもやっぱ来てってなって、うん、じゃあ俺行かなくていいやって話、あ勝って納得したのにコロッと変わっちゃったって感じ。いや、エミリさんも俺にギフト1万円ぐらい投げてたんだよ。ああ。そうそう。で、だから結局、そう、エミリさんは、うん、みんな呼びたいの男。なんか、ザッキーとかキタピとか、ヤッチャさんとか。うん。そう、だから、そうやってみんな呼ぶんだったら俺行かなくてもいいやなって感じ。ああ、まあまあまあ、そうなっちゃうね。そう。でも、結局、その、バトルして、ルイージが勝ったから、ルイージが行くっていうのが変わったってことでしょ、要は。簡単に言うと。まあなんか、もともとは別に行っても、どっちでもよかった、二人で行ってもよかったって話だったんだけど、うん、なんかやっぱ二人で行くと、やっぱ俺もやっちょさんもさ、変に気使うってやつ？そうそう、気使うっていうか気まずいじゃん。うん、だね。うん。ポツンとするじゃん、どっちかが、常に。エミリさんからしたらさ、どっちもさ、うん、ね、なんか常にね、どっちかと構ってもらってるから楽しいかもしんないけど。まあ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 。そうそうそう。なあ、どうなんだろうね、なんか。あとさっきなんかコメントずっと見てたけど、なんか、四季さんがどうたらっても見えたけど、昨日日中かな、二人喧嘩してるのをちらほら見たんだよな。だからそこもなんかよくわかんないし、みたいな。一応誰と誰が喧嘩したの？いや、エミ太郎ちゃんと四季さんが、だから二人で話してない、なんか嘘ハトなのかわかんないけど。四季さんともちょっと揉めてたんだ。そうそう、あの、自分の枠上でね、だから嘘ハトなのかわかんないけど、うん、エミ太郎ちゃんの方に四季さんがどうだな、とか。で、四季さんの方にはエミ太郎ちゃんがどうとか、みたいな。こういうなんかのもあって、あ、夜にもね、朝つけたら、なんか、ルイジが配信してて見てたら、え、何、昨日もなんかあったのみたいな、夜なんかあったのみたいな。まあ、とりあえずね、そう、なんか、まあ、俺は行く気しないし、その、
ね、みんながね、なんかそんななんかこう、今ね、今更みたいなこと言って、なんかやっちょさんの約束がって言うんだったら、それで文句なしでいいじゃん。やっちょさんがもともと決まってたならで、まあそうなっちゃうね。そうそうそう、それを逆にこう何回も持ち返してるのはそっちで、俺だからその話でしてるだけなのに、なんかぐちぐちとか、うん、ね、やっちょさんもともと決まってたからって言われても、それをなんかね、言われたとてだよね、そこは。でもみんなに合わせて俺話してるのにさ、何回も福岡行かないの、福岡行かないのって言うから、なんでなんでってこうやって言われるから、また一から話さなきゃいけないだけで、まあ全部が全部その何、エミ太郎ちゃんが悪いって、も私もほらね、いやでもエミリさんが悪いでしょ。なんかこうやっちょさんにもさ、そのやっちょさんはそのコメントにもあったけど、ね、やっちょさんは自分ら2人の企画と思ってて、エミリさんはいろんな人のね、呼びたがってて、そこがまず意思疎通してなくて、で俺もそれなら別に行かなくていいやと思っちゃうし、みんないるんだったらええやん。難しいね。なんかその二人で話したらってもう思っちゃう部分もある、正直ぶっちゃけ。そう、邪魔したくて行くっていうのは当たり前じゃん。俺も企画邪魔されたんだからね。そう、邪魔したくて、行くはありだと思う。まあエミリさんも邪魔したくてっていうか、エミリさんにも俺誘われたしね、前からずっと誘われてたし、邪魔っていうか普通にもともと誘われてたからね。邪魔しに行くっていうか、そのなんだろうな、元旦那としてのその何、俺の方が上なんだぞっていうのを見せつけてあげるのもありなんじゃないのって。あ、カメラ目線そこまでね、そこまでする人も、エミリさんに別にそんなさ未練もないし、なんともないけど、ただそのね、やっちょさんとエミリさんに俺が邪魔されたから、じゃあ俺も邪魔してやろうかなってやり返したくはなるよねって話。まあ、その気持ちもわかる。だってなおさら福岡行っちゃえばいいんじゃないの。いやだから行かないって決めたの、もうここはもう決めちゃった。めんどくさくなっちゃったから。もういいや系になっちゃった。そんななんか粘ってまで行きたくない。どうしても行きたいってわけじゃん、やってみるかって言って、なんか面白くなりそうだったらいいけど、なんかただ気まずいだけで終わりそうな気はするけどね、行ったとて。あんまね、そう気使うからね。だから今はね、それよりもうその話は俺の中で終わってて、リスナーさんと誰か遊びたいってずーっと言ってるんだけど、こちゃん、こちゃん、俺の中ではもう終わってんのに、ずっとね、なんで福岡行かないのとか、ね、なんかその、ぶり返してくるのはそっちだから、それを無視できないから、俺は話してるだけなのに。福岡行かないのはもう、ずっとじゃない？もう。ね。ぶっちゃけ、今回の件に限らず、だよね。おはよう。じゃあ、とりあえずそれで終わりでいい？オッケー、了解。ありがとうね。ごめんね。ありがとうね。あちゃこちゃん、コマド落ちるから大丈夫だよ。これでね、みんなよくわかりやすく、ああ、そうなんだって分かってくれたと思うし。コメントだけだとやっぱり聞きたいこととかさ、すごい。あ、行かせたいのは違う。だって、行く行かないは本人次第だもん、だって。そう。カービィ、ありがとう、カービィ。じゃあ、コマド落ちまーす。落として、落とし方がわかんない。はい、ありがとうねー。またねー。はーい。子供口実してるのは結局ルイージ。俺だから別に口実にしてないよ。会わないね。全然。もう誕生日まで会わなくていいって言ってた。とりあえず、俺は今のところリスナーさんと遊びたいってのが一番だから。そして昨日エッグちゃんって女の子が来るって言ったのに来ない、旅行もなし、一回全部リセット。その旅行行くって話も結局、そのどうせ福岡行くんだったらじゃあ連れてってあげようかなって思っただけで、行かないんだったら別にわざわざ旅行のために行かなくていいかなと思ってる。
というわけで誰か遊んでくださいよ。そろそろ誰か せめてよ。大阪行ったらいいか、東北の方に北上編したらいいか、そこのきっかけすら欲しい。そう、ベビタロのハイハイはね、正直可愛かったなと思うけど、大阪来たよな。誰かルイージ拾ってください。ルミ DM ちょう、さっきの子じゃん、カオちゃんとみたいな。大阪編待って、じゃあ今日行ったら遊んでくれるって人誰なの。今日大阪か東北の方どっちか行ったら遊んでくれるって人いるの。それで決める。まずは2日目3日目じゃなくて第一歩の今日。ハイクエンしたいよ。ハイハイかわいいじゃん。部屋の中一緒に歩き回りたいよ。ハイハイ6月絶対6月はもう雨の日ね。ね、そう、そういうことです。ありがとう。これユーザーさんがね、そうギフトで決めたことを覆したのはエミリーさんとやっちゃさんだからね。俺は間違ってなかね、俺がなんかすごいわがまま言ってるみたいになってるけど、そう、攻めるならエミリーさんは言ってください。ギフトとかね、投げたのに応援したのにって。とりあえず今日遊べる人、まずそこから行く。渋谷で発砲、犯人捕まった。東北絶対遊んでくれるの。東北で捕まった、犯人捕まった。なんで発砲したの。あ、警察が相手遊べるってこと。誰一番、まあ、好きにしたらいいっていうかね。大阪でゆうさんが遊べる。ゆうさん DM くれるの。これ絶対遊んでくれるの。乾燥してるのとか、家族が渋谷で働いてんの。喉痛い。ここは飲みたい。ここは俺一回喉詰まるとね、ずっとね咳込んじゃうんだよ。ここは欲しい。ここは大阪大阪も東北もね同じくらいなんだよね。あ、ここあった。アイス104円、うちで買った方がお得。言ってることやってることぐちゃぐちゃだよね。再婚はないって言いつつやることやってるし、見たらもう。いや、それ、男女でさ、ね。違うっていうね。じゃあ俺だったらこれちじゃないかね。こういうことしたらしなくちゃいけないの。エンタメ東北、いや、どっちも大阪だったらねすぐ行けるし、新幹線で多分1万ぐらいで行けるでしょ。1万ちょっとで行けるでしょ。東北なんてどうやって行ったらいいか分かんないもんね。茨城経由して行こうかな、栃木経由して行こうかな、どう行ったらいいんだろう。群馬で高崎線行くのかなみたいな。それはね、ぽっちゃまがね考えることじゃないよ。余計なお世話だよ。2人目作るんだったらね、できたらできたで考えなきゃいけないし、おろすのかね、育てるのか。そう、 TNTN さんは女なんでしょ。可愛いの。これアイコンが分かんないんだけど、
大阪なら1万5000円。もうエンタメって言うしかないんだよ。なんかいちいちガチになって考えてらんないから。東北なら1万しない。眠い。グミちゃん、お、グミちゃん、あれこれもう絵かと思った。俺グミちゃん、グミちゃん遊べないの。いや、今のエミリさんで二人は一人で育てられないでしょ。かといって結婚するのも難しいし、もいもい。冷静に考えたらどうするのかってそうなっちゃうでしょ。T シャツ可愛い。この T シャツ人気だね。結婚しなくても体の関係って持つんじゃない？持ちません？4キッズママは全員ね、あれですか？付き合った人とは結婚したんですか？違う、体の関係を持った人とは全員と結婚したんですか？誰とも俺否認しない主義だから。俺、自分の主義はブレねえから。私、未婚の子持ちだけど、遊ぶ、全然遊ぶよ。あいたん、全然遊ぶよ。これが俺の人道だってばよ。ありがとう。いつでも DM して、いつ遊べるの？俺の人道。あ、埼玉いつでも行けるじゃん。今日暇なのかい？一生遊ぶのがね、遊べる日が決まんないんだよ。俺の人道。まだ入れ込みらしいですね。なんでよくわかんない。そんなブレない主義ってみんなを不幸にするね。親が泣く。誰不幸になってんだよ、言ってみろよ。エミリーは幸せだろ。ベビ太郎が生まれてよ、喜んでよ。誰不幸せになってんの。いつぶり？何がいつぶり？思わない？俺誰を不幸にしたの？みんな喜んでんだけど。この T シャツわかんない。受け入れなければね、無理やりしないんだから受け入れなければいいんだよ。楽しいってね、受け入れてくれる人だけすればいいんだよ。別に受け入れてくれない人にね、お願いしますお願いしますって言ってないんだから。思わない？別にさ、嫌だって言ってる人にさ、全然頼んでないんだから。今島田さんいた。島田さんすいません。島田さんありがとうございました。本当お小遣い嬉しいです。ありがとうございます。俺はね別に子供を作ることは悪いことと思ってないし、子孫を残したいから。ね、子供をね、作ったらね、作ったでね、女の人も喜ぶんですよ。バイキンマンは女の子なの。子供の気持ちを考えてくださいって。今時シングルマザーなんて腐るほどいるからね。埼玉の川口できたらね、そう、ごめんねって、頑張って育ててねって、助けれたら助けるねって感じ。でもさ、あれじゃない、あの、大丈夫、臨最低だなと思う人は俺に近づかなきゃいいだけだから。あのさ、ゆかりみたいにさ、子供が欲しいだけの人もいるわけじゃないね。女の人の幸せもさ、いっぱいあるわけじゃん。行ってらっしゃい、サスケさん。思わない？女の人もそれだけでね、そう、タイプなの？あいたん。
遊んでくんない？とりあえず DM でね。おはようございます、富士山。人の子を心配する人、なんなの、引き取れると思って書いてるの。人の子なんかどうでもいいんだけど。そう、そういう、人の子なんてどうでもいいんだけど。人んちの家庭心配するより自分ちの家庭心配しろって。そう、愛の形は十人十色だってばよ。ということで、皆さん落ち着きましたか？私も腹違いの兄弟いるお父さん、よせ作りまくってた。わら、今日許せないこと大丈夫でしょ、ザクロさん。髪の毛もね、そう、髪の毛も切りたいっちゃ切りたいんだけど、まあ今いいかなみたいに思ってる。ちょっとね、ここら辺電波、ここいつも電波悪いね。ここ電波悪いよ、いつも。頭痛してきちゃった？みゆ、ごめんね。とりあえず、今んところね、どうしたら、今んところどう決まったの？今日は埼玉の川口に行くってことで OK？今日は、アイタンが一番近いアイタンに電話をする？それともなんか、ここで言いにくいから DM にする？今気まずいから、もう今度今川口においでっていう総監にも行く。そういうこと、さやちゃん。でも、貪欲に俺生きてるからね。毎日遊んで遊んでって言って、毎日貪欲に生きてるのが大事。あれ、なんかさっき、アイタンって人が、埼玉の川口に来てって言ってなかった？川口に行ったら遊んでくれる誰か。ちょっと今、そのアイタン町、一人決まったらポンポン行くんよ、こういうのって。まず最初の一人が決まらんのよ。見に行く。元気なパン君です。元気なパン君、遊んでください、元気なパン。足立区来て。七市じゃ分かんねえな、怖いな。対抗配信じゃないけど、対抗配信の顔しとけ。まあ別に対抗する気はないよ、別に。なんか負け戦だったらしないし、俺。あんまプライドとかないから。ただ俺の企画を潰されたら嫌だなと思っただけで。やれるね、なんか面白い配信対抗できるんだったらやりたいなと思うし。そう、静岡行ってもいいんだけど、だって顔を見せてくんないと怖いよ。行ってみてさ、なんか全然思った人と違かったら。村上さんいなかったんだよ。ミサ妊娠してないでしょ。まあやっちょさんはいつまでもいるね。あ、りちゃんもいるんじゃない？りちゃん。りちゃんと遊べればいい。ねえ。だから企画決まってないのに印象操作すんな。いや、だからその企画の決まりそうなのも潰されたじゃん。なんかその企画決まりそうなのにそれすら潰されたらやる気なくすでしょ。そう、プライドないっていうか、まあ、やらないっていうのがプライドなのかもしれないし。村上さんがいないだろう。そうそう、なんかね、2階に上がっちゃった。なんか1階にいなくなっちゃった。2階にいるのかもどうかも分かんないけど、あそこら辺周辺にいない。ジュリムと遊びに静岡行く。ジュリムが面倒見てくれる。多分2階にいるんだと思うよ。一回じゃあ今から話が…あ、魔王来た。結局やっちょもルイージも自分のことだけど。そう、俺は全員のこと考えてるじゃん。やっちょさんも俺のこと考えてね、二人で気まずくなるんだったら行かなくてええやんって言ったよ。
結局一番自分のことしか考えてないのってエミリーさんでしょ。男の人片っ端から誘っててさ、読んでてさ。違う。俺もやっちょさんも、あ、ルイージ行くんだったらいいよ、あ、やっちょさんが行くんだったらいいよって言って俺ら引いてんじゃん。けどエミリーさんがもう決まってんのにね、話決まったのに、ああ言えばこういうじゃないでしょ、これ正論でしょこれ。どっちもどっちなの。だって俺一回何回も話決まったのに、なんか何回もぶり返してのエミリーさんだで。有言実行するよ、決まったらね、行くって決まったら。決まらないんだもん。決まった瞬間さ、ね、エミリさんの方からさ、あの手のひら返しされるから。エミリさんがブレずに、エミリさんだけブレずに、ね、あのいろんな男を片っ端から誘うっていう、そこがブレないの。で、エミリさんがブレてなくて、でもそれじゃ嫌だから、俺とやっちょさんとかを話し合いしてるんだけど、ね、話が決まったのに、これで納得、決着ついたのに、またブレずにエミリさんが、また誘い続けんだよ。そう、やっちょさんが行けばいいよ。で、俺は行かないで、それで決定じゃん。俺はエミリさんから誘われたからね、ちなみに。俺から行きたいなんて一回も未だに思ってないし、やっちょさんもエミリさんから誘われた。でも俺とやっちょさんはあんまりどっちかがいるとなんか気まずいなって思ってる。そう、それで終わり。もうね、これでまだなんかブーブー言ってる人がいたら、まあね、そう、俺ブレブレじゃないじゃん。だから行くって決まったら行くよ、うん、なんかそういうね、なんか中途半端な考えで行きたくないのよ。中途半端な、え、だどうなってんのどうなってんのって状態でお前だろ話題にすんなって。13ね、レベル13覚えた。お前のレベル13のコメント、ずっと話題にしてんのお前じゃん。行かないでいい、決まってるよ、もう行かないで、向かってないから俺。そう、決定してるからね。そう、ずっとなんかね、このレベル13がね、すごいしつこいんだよ、ぶり返してきて。今の子、そう、可愛い子を探してる子に近いって、うん、自信があったの。分かんない。そう、こん、まあ、またっていうか、俺はもう本当に8月28日のベビタロの誕生日周辺でタイミングがそれもあったらでいいと思ってる。うちから誘ってないって、前から誘われてたよ来てほしいってずっと言って、ハト飛んできてたしね。千葉は揺れてない、こっちも揺れてない気がする。あら、何これ、上がってくるってことあ、ツツジマーチは誘ってないってこと、まあ、どっちにしてもどっちも一緒だよいやいや、それはね、温泉行くっていうのはどうせ福岡にこっちからね2万5000円かけて、往復で5万かかって福岡に行くんだったら3日ぐらいあるからね、1日ぐらい温泉に連れてってあげてもいいよって言った話であって、そもそも福岡に行くのが決まってなかったら行かないよ。そうじゃない、俺福岡に行くって決めてないのに温泉行くって違くない、うん、そうそうそう、ザリガニからリクエスト来てた、だから話してくれるのかなと思った。なんか虎のタヌキの川残業じゃないけど、まだ行くってねなってもないのに、行くって決まってもないのに温泉ね、なんか
なんで温泉誘ったのみたいな言われても、マオマオこれいいの、小窓チャランポラン、この小窓に上がってないとね電波悪いんだよ。地獄だよ俺もこれ、多分100回ぐらい話してるよ今日朝から。校庭でも行かない、めんどくさい、考えとくって言っただけで行くって言ってないね。自信すごいの、そんな滑ってリセット、かわいいね男の子。スルーすりゃいいって言ってるけど、すんごいからスルーできないくらい、ほとんどのコメントがそれだから。静岡行きたいけどね、ちょっと DM ちょうだいよ社名。そしたら今日とりあえず遊べるのは誰なの、マオマオ今日行っていいのかい、マオ。うん、そうエミリさんが悪者になるでしょ、昨日の件を見てたらみんなどう考えてもエミリさんが悪者になるでしょ、黙って待ってりゃいいのにね、全部壊したんだから、まあ別にいいじゃんね、やっちょさんは行くで決定して、もともと変わりないんだからエミリさんにダメージないでしょ。そう、見てた人じゃない人はね、まあ見ててもわからない人はわからないんだろうけど、わかんないさ、キさん。そう、一応コメントは基本読んでるよ。違うね、それは違う、先にぐちゃぐちゃにしたのはあっち。土曜日、そうか、土曜日って言ってた。ルイージがエミタのところに行くってやっちょにコラボして買ったらルイージにギフト投げた。そうだけど、その後ねエミリさんがこうぐしゃぐちゃにしたから行けなくなっちゃったのは俺のせいじゃないでしょ。だからね、俺が行くってなったんだから、それで決定だったら行くよ完全に。けどエミリさんがやっちょさんをね誘っちゃって、やっちょさんも行くってなったから、じゃあなんか気まずいからいいよ俺引きますよって話なだけであってね。そう、最初に戻っただけで、もしじゃあ最初のなんかルイージ約束守れよって言うんだったら、エミリさんがやっちょさんをね断ってくれたら行ってもいい。そうでしょ、やっちょさんが来ないんだったら俺が行くって話だったんだから、バトルで勝ったんだから。エミリさんがそれを断るんだったら行ってもいいけどね、それができないんだから俺行かなくていいと思わない。そう、うん、でもバトルで負けたら行かないって話決まったじゃん、いちごさん。嫉妬でも何でもいいよ。そう、ギフト詐欺ではない。なんか話が変わっちゃったんだもん。しつこいって人はね見ないでください。俺だってね、俺だって話したくないのにずっと言われてんだから。そうよ、行かない行かない、疲れるわ本当。おはよう、意見な、いろんな意見ありがとうございました。さっき今日遊べるって言ってコメントあった誰誰誰誰、その人だけコメントお願いします。そう、これずっとねループしちゃうのはね、リスナーさんがそれを言ってくるかだからね、スルーもしづらいよ。遊べるって人だけコメントをください。この下綺麗になったかな。いやいやいや、もう福岡行きませんってずっと言ってるから大丈夫、もうそれは決定、みんなも言ってるでしょ。せやね、ギフトも飛んだし遊びたい三昧だわ。
遊んでくれるなら行くよ。セイナが遊んでくれるなら大阪行くよ。 T シャツカバーチーム。ご飯もおごるよ、ルル。ご飯もおごる。20万も稼いでない。嘘つかないで。ムーうっかる。さっき会ったのに。会ったの。あ、コメントがね、今日いるよって人。行けば行ったで叩かれるし、まあまあ叩かれる方で、うん、12、3万じゃない。2、3時間で東北行ってもいいよ。ルミが遊んでくれるって言うんだったら東北行くよ。これ3割だから、ギフトって飛んだ分の。ポージーとバトルしてね、やっちょさんとバトルして3割だから、こっちに入る。あれに出てくるのってさ、3倍とかでさ持ってるから。そう、何時か。コメントが見えねえ、反射して。そうかね、ごめんね。今日は遊びに行った募集中です。どこでも大体行きます、暇なんで。有名人っていうか、その有名人と関係を持ってるだけで一番びっくりするのは、多分一緒にいたら配信すると思うから、その時にびっくりすると思う。全額入るわけないでしょ。配信業界のなんかノウハウを知らなすぎでしょ。運営7割でも、運営も大変だと思うからね。これだけ管理してさ、こういうさ配信サイトを広めるためにさ、たくさん宣伝してさ。話が通用しないのがね、エミリーさんのリスナーのね、やばいとこだよね。やっちょさんのリスナーもさ、ね、俺のリスナーももう納得してんのに、エミリさんのリスナーだけがずっと怒ってる。結構入るって、だから3割の話でしょ。これ誰が誰でも3割なんだよ。やっちょさんだからね、5割入ります、7割入りますなんてないんだよ。フワッチは 4.5 ぐらいだったし、 YouTube は7割だったし、うん、まあ普通かな、3割だった。ちょっと俺は少ない感じだ。そう、事務所入ってたら5割って言ってる人いるんだけど、それも実際5割の人って誰がいるのって話なんだよね。今んとこヒタンが7割っていう話を聞いたんだけど、ヒタンが7割って話聞いたんだけど、本当に7割なんているのかなと思って。メリット分かんない。そう、ヒタンがね、うち7割だよって言ったんだけど、そしたらみんなミカママのとこ入るでしょ。おはよう、おはよう。お前喉がおじいちゃんみたい。なんだけど、なんかペチャクチャって感じで聞いてたんだけど、ずっと喋ってんなみたいな、顎って感じで思って見てました。見てはない、ちょっといろいろしながらね。なんでこんな機嫌悪いの。こっちだってさ、ずっとさね、話したくもない話ずっと言わなくちゃいけないのに、なんで機嫌悪いのこんな。自分のせいなのに。エミリさんが悪いでしょ、どう考えても。やっちゃさんもエミリさんが悪いって言ったでし
わがまますぎよね。めんどくさって感じ。そんな感じで関わってくるんだったら全然別に話さなくてもいいし、まあとりあえずね、エミリさんのリスナーさんは、ね、安全に終わったらね、安全で応援してあげて、お酒飲んだらね、甘やかさない、ここだけ徹底していただければ、エミリさんは、まあ、長生きするんじゃないですか。でまあね、やっちょさんがね、ずっと自爆やってたら、やっちょさんも聞くから、やっちょさんにの枠で、エミタロの枠で見たい、エミタロの枠で見たいって連投してれば、やっちょさんもね、少しね、ああ、そっかと思って枠譲ってくれるでしょ。まあ今日ね、誰も遊んでくれなかったら、まあ、ツバニャンとコラボしてもいいのかな、夜。ツバニャンが新宿来るんでしょ。おはよう、ケンジくん。おはようございます。ケンジくん、今日はどんな思いで過ごしてるの？嘘だろ。村上さん、あ、すいません、村上さん大丈夫？あ、僕いつも村上さんのご飯とか買ってきたり、ジュースとか買ってきたりで、今日の朝いなかったから心配だったんですよ。はい、今日の朝どっか行ったでしょ、朝一。いや、行ってない。嘘、ここにいなかったよ、だって。本当です。いつも村上さん、今日の朝ここにいなかったよね、俺声かけたんだけど。ごめんなさい、なんか配信とかされてる。そうそう、みんな村上さんのこと心配してんの。あ、今日の村上さんっていうコーナーがあるくらいで、いつもあれだよ、お弁当買ってきたりとか、みんなで、ね、村上さんにボランティアでお金出してくれる。いいよいいよ、村上さん、俺もみんなからもらってるやつだから。で、なんか今日村上さん上に上がるんでしょ。いや、上に連れててあげるって話だよね。いや、今日はちょっと本人的に嫌なんで。あ、嫌なんだ。そうなんですよ。どうせね、連れてって着替えたんですね。これ着てるのね。でも今日の朝いなかったんだよ、村上さん。じゃあ戻る？じゃあ今日2階に上がろうと思ったんだけど、上がらないんだって。ヘルパーさんか何かなんですか、2人は。ちょっと個人情報、俺、村上さんが今日ご飯とか買ってきてあげるなら俺買ってこないけど、2人が買ってきてあげるの。そうですね、僕の人間で。あ、面倒、まあ、なんか手助けしてあげようかなって話になったんで。じゃあ、村上さん、ジュースとか大丈夫今日は。ジュースとか、カフェオレとか買ってくるけど、大丈夫？ぶどうジュースとか。うん、買ってきて。買ったからね。あ、買ってきたから大丈夫って。大丈夫です。うん。じゃあ、はい。ゴミの片付けとかはやってくれるのかい？みんなが。あ、これからやるんだ。あ、そうなんだ。区の人が助けてくれたって。よかったね。俺区の人じゃないから。俺、区の人じゃないか。よかった。ちょっとね、まだ時間ちょっと経ってからどんだけ綺麗になるか、後でまた見に来ようか。うん、まあ明日の朝でもいいし。どこまでやってあげるんだろうね、わかんない。あれ大変だぞ、2人で。今日1日やってても、あのゴミ全部無理だよ、階段のところ。上もどんだけゴミ溜まってるかわかんないし、村上さんがね、どんだけこうね、頭がしっかりしてても、
なんかああいうね、こうゴミ収集癖があるとなかなかね苦労するよ。やっちょさんはずっと見てるな配信。なんでやっちょさんずっと見てるんだろう。コメントなしでずっと寝落ちしてるってことかな。やっちょさんずっと、やっちょさんがねこう配信見てるところにずっといる。ご飯どうしてたのかわかんない。ラジオってこと？そう、バグじゃないと思うよ。うん、なんかエミリさんとかすぐ消えるもん。エミリさん多分本当見てないんだよ。エミリさん いたりいなかったりすごい消える。うん、今見てる人って見えるんだよ。なんか見れるこっちで。まあ、画録しててもさ、なんか邪魔じゃない？なんかそのずっと見てられなくない？画録してツイッターに載せるためにってこと？村上さん感染症？ネタ探し。おしっこ漏れそう。ランキング外でも見れるね、見れる。モニター何台もあるから一気に何個か画録してるってこと。今ちょっと村上さんの話でエミリさん落としちゃったんだけど、ちょっとエミリさんごめんね、ちょっと話ちょっと途中で切っちゃって。エミリさんまた上がってきてくんないかな。ちょっとやらかしたな。この間ここの公園で5分話してたらね、配信切った瞬間に警察の人が2人来て、パトカーで来て、でもうるさくしてるから警察の人は注意するわけじゃん。俺配信切ったら2人とも何にもやることなくて、警察の人も話すことなくて会釈して終わった。うるさくしてたら注意しなくちゃいけないけど、うるさくしてなかったら注意できないでしょ。おはよう。おはようございます。あ、待って、なんで顔見せたいの？顔見せたいの配信者だっけ。あの今ね見て、 L が猫砂に落ちちゃったの。あ、うわ怖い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 、ホラー映画じゃん。こっちに来る練習させてたの。エデエデおいでエデおいでエデエデ。そこら辺犬とか猫のうんちだらけでしょ、汚いんだけど。いや、ちゃんと毎朝あのうちのグランドマザーが掃除してるから。エデエデ、あ、エデハイデすごいでしょ。はいはい、ケンジ君エデ上手、生ハイハイ。エデ、ツツジマーチ出れば。エデ何日かかんねん。エデいいいい、あと3分見せてお願い。エデエデ頑張れ。エデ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 かわいい。エデエデすごいでしょ。はいはい、すごい、急に伸びたね。なんか、うん、多分うちとかでさ、ベッドだったからさ、力入んなかったんだろうね。うん、そうだね。うちの実家とか床だったらちょっと猫いけたじゃん。うん。で、なんか旅行は行ってくれるの？あ、でも間違えた。間違えてゲスト送っちゃった。
で、おいで。旅行は行ってくれるの？行かない。行かない？うん。うん、エディ。靴とか履かせたらすぐ歩けそう。もう立ちそう。なんでそんな泣くようになっちゃったの？いや、今ミルクあげたからさ、多分眠たいんだよ。そう、眠たいんだ。なんかね、やっぱ手で歩くの疲れんのかな。ずっとハイハイさせてたから。膝とかになんかあれバンドつけなくて平気かな。膝痛くなんない？まあ、タイツとかはあるけど、もう暑いじゃん。うん。赤ちゃん体温高いからさ。え、でちょっと前髪変えてペッてやって、横に分けて前髪。パンクになっちゃうから。いや、もう伸びてきてる。パンクにしないで、絶対。えでえでかわいい。えでかわいいね。ああ、やっぱり丸々してるね、ちょっとね。ね、膝なんかこの体重をさ、この膝で支える、そうじゃない？心配だよ。かわいこちゃんになりそうじゃない？エドゥエドゥ、かわいい。膝より手首の方が大変なの？重いの？なんかね、腕の力はありそうなんだよね、結構握力もあるし。大変だよ、こっちとら。あたしゃ大変だね。みんなよ、企画頑張ってくださいよ。え、企画頑張ってください。なんかね、企画立てたからね、忙しいんでしょ。いや、なんかくるくるとか言ってさ、どうなるの？深夜と朝から2件電話してんだけど出ないんだよね。では行かないって決めてるから行かないよ。あんなにギフト飛んだのに。だって、なんかやっちょさんずっとね、あれで俺のところでね、見てるっていうのが出てるんだけど、これガロクしてるだけなのかな、本当に。コメントは一切ないんだよ。どっちも電話取らないからね。何時に来るんだろうと思って電話してるんだけど、あそこ。やっちょさんともさ、ね、あの、言ったでしょ、エミリさんとコラボしてて、じゃあやっちょさんと話してくるって言って、やっちょさんとコラボして話決めたんだよ。やっぱりね、どっちか行くと、どっちかが片方気まずくなるから、ね、なんか日付ずらしていくとか、一緒に行かない方がいいよねって話になって、うん。うん、じゃあね、みんなね、コメント欄でも、ルイージの方が行けって言ってるから、じゃあルイージが行けよってバトルでも勝ったしってなって話が決まったんだよ。で、どうなったんだっけ？その後にエミリさんがやっちょさんにコラボで、話が終わった後に俺がポージーとコラボしてたら、なんかいっぱい鳩飛んできて、エミリさんがやっちょさんのことコラボで誘ってて、やっちょ来てよ、やっちょが特別だよ、やっちょ来てよって言ってるって言うから、じゃあ俺は行かなくていいやって決めて、うん、話がここで決まった。約束してたからね。うん。いいや。だから俺は約束してなかったから行かなくていいんじゃないって話。約束をしてたんだけど、前々から約束をしてたんだけど、昨日、ね、じゃあバトルでやってどっちかが行かないって約束で決めたわけじゃん。じゃあ今から来て。いや、行かない。エミリさんがここはね、ちょっとね、そういう風にみんないろんな人をね、勝手に誘ってみんなを嫌な気にさせちゃうんだから。ゆきちん。おやすみ。
それではおやすみ。そうだよ、みんなのね、みんなをみんなかまってかまってってやってちゃダメなんだよ。かまってかまってじゃなくて、そういうハーレムが欲しいとかそういうのじゃなくて、じゃあいいじゃん、それでやっちょさんと遊ぶんだから、それで OK。 遊ぶっていうかツツジマーチなんだよ、うん、やっちょさんはさ、福岡から2年、わざわざね2時間半もかけて行って、ツツジマーチだけで帰るってかわいそうじゃない。じゃあエミリさんもじゃあね、一緒にね新宿でご飯食べにだけ来て、そのうち次の日に帰ってって言ったらね、わかった、それでいいよってなる。いや、それは新やっちょが決めることや。いや、だからね、新やっちょが決めることかもしんないけど、普通やじゃん。俺がね、ゆかりとね、その日の夜は遊ぶ。俺がその日はね、尾藤さんと遊ぶ。いろんな女の人と遊んでんのに、ご飯だけちょっとエミリさん来てよって。うちのそれ、ね、企画やけんつって、ご飯だけご飯だけ食べる企画やけんつって、ね、5時間もかけて、ね、2万5000もかけて新幹線で行って帰ってきて、かわいそうじゃない？わがままじゃない、相手のことも考えてね、誘わないと。でも言い出したの自分や。いやいや、潰したの自分じゃん。来ようかなみたいな、言い出したの自分ね。エミリさんがね、ゆかりにゆいメロン紹介しないでって言って、俺の企画を潰したのはそっちやん。じゃあゆいメロンと遊ぶ、また子供作ればいいやん。絶縁です。さよなら。さよなら。落とせないんかい。落とせないんかい。こういうことです。いい人キャンペーンじゃないでしょ、別に。だって俺だってやだもんね。そのさ、2時間、2万5000かけて、5時間かけて行って、ずっとベビ太郎の面倒だけ見て、ね、都合よく返されるとかさ。やっちょさんのことも考えたらさ、それやっちょさんもね、さすがに、なんか、行くだけ行って嫌だなと思うだろうし。大変でしょ。また上がってきた。枠やりゃいいやん、枠。言いたいことあるならここで言わないで。なんでその顔は。いやいや、警察来そう、怖い。言ったや、今。え？自分言ったや、なんか、ご飯だけ行って帰るのってありえんくないみたいなさ。うん。いや、でも、旅行行くのもいいと思って、昨日のあなたね。旅行行くのもありかな、とか、うちに言ったよね。うん。だってさ、うん、俺さ、ね、そのツツジマーチ終わって、ね、すぐ帰るのなんてさ、もったいないじゃん。行くなら3日ぐらいは行きたいよねって、そのうちの1日ぐらいは旅行行ってもいいよねって話で、福岡行ったらの話でしょ。エミリスいる？エミリス。エミリスいる？このなんか、ロックやれよ、自分のしてるやつ、書き消して、エミリスいる？いや、違う、ここで書き消せないから、自分の枠じゃないから、これ。エミリさんの枠だったら、エミリさんのね、ミュートにできるかもしれないけど、このモデレーター、ミュートの権限とかないから。ありがとう。消して、悪口なんか、エミ太郎いらんとか、類似正論とか。書き消して。ありがとう、みんな。そう。ありがとう、大好き、愛してます。ありがとう。全部これミュートにしてやろうか、この。エミリスで、エミ太郎ってやってる、全員ミュートにしてやろうか。うちのリスナーさんはね、潜ってんの、いい子でしょ？あなたみたいにシャシャリ出ないんだよ、うん、俺どこでシャシャってんだよ。私シャシャリすぎなんだよ。
昨日から。疑惑だけだろ。疑惑だけじゃん。はしゃってねえや、そんな。旅行、ね、エミリさんとベビテルちゃん、温泉旅行でも行っていいかな、行ってもいいかなと思ってます。レンタカーでも借りてとか言ってたやん。それどうなったん、その後バトルしたよね、しんやん、ちょっと。違うから。あ、バトル終わったらだから。で、どんだけエミリスが投げたと思っとん。うん。でも、エミリさんが、やっちょさん誘ったから、それはしょうがないねって。つつじマーチ約束しとうけんやろ、うん、だから、そう、行けばいいじゃん。で、その、上の人にも言っとんよ。あの、知名度がある人が来るんで、みたいな。うちだけ。どう考えても、エミリさんの方が知名度ある。うん。うん。うん、その手前、やっぱ、来ませんでしたってなれんやろ。久留米市盛り上げないかんけん、こっちとら。じゃあ盛り上げりゃいいじゃん。じゃあもともとじゃあ俺のこと来ないでで終わりでいいじゃん。来ないででいいじゃんって、自分が最初来るって言ったじゃん。エミリさんだって誘ってたでしょ、俺のこと。自分がね、男に二言はないんだよ。わかる、うん、ケンジ。わかった、行かない。やっけん、それ二言やん。男に二言はない。行くっつったら行くんだよ。最初は行かないって言ってたよ。だけど、明日、昨日ね、エミリさんが、その、ゆいメロンとかなんとかのコラボ邪魔したから、じゃあ行こうかなって言って、5000ポイントだっけ？それは違う女の子。なんか、アイディアポケットの子。何それ。ね、アイディアポケット。勉強不足だよ、お前は。じゃあ教えろよ、今から。先生、教えてください。先生ごっこしたよ、もう。後で字枠でやれよ。昔。先生プレイしたやん。してねえよ。先生と。先生と息子じゃん。今日はうちにツバニャンが泊まるみたいだよ。なんて？ツバニャンが泊まるんだって。どこに誰が？ツバニャンがうちに泊まるみたい。泊まっとけ。とどまっとけ。動物園、ツバニャン。チンパンジーとゴリラ。そういうことで、楽しんでくださいよ。そういうことでだよ。どういうことなんだよ。そういうことってどういうことなんだよ。ちゃんと説明しろ。それはいかない。で、エミリさん、やちさんと辻町楽しむ。それでいいじゃん。なん？行かないんだ。あ、じゃあ詐欺だね、それ。もし行くんだったら、やっちょさんはエミリさんが断るべきなんじゃない？それで行くって話になってたんだから。そういうこと。なあ、あのさ、うちさ、牧野じゃないんだよ。牧野じゃないんだよ、うちは。ね？小栗旬か松潤どっちか選べって言われたら選べねえだろ、うん、な？だから俺は行かないって話。俺は選べるから。昨日はそれで決まってたから、それでね、あのね、何回も詐欺詐欺ってね、さっきも言われてたけど、じゃあ詐欺しないからね、やっちょさんが行かないって言うんだったら行くよ。やっちょさんが行くって言うんだったら行かない。それで終わりやん。松潤を選ぶよ、うちは。じゃあ、うん、じゃあ選んでくださいよ。松潤を選ぶ、うん、じゃあね。じゃあ、別にどっちでもいいんだよ。あのね、その別にどっちを選ぶとかが失礼。やっちょさんと行くって言ってんだから、やっちょさんもね、行く気で決まってんだから、俺はそっちで行ってくださいって感じ。俺はやっちょさんみたいにエミリさんにこう、なんだろう、依存してないから。遊びれば誰でもいいし、まあツバニャンがね来るって言うんだったらツバニャンと盛り上げてもいいし、リスナーさんが遊んでくれるんだったらリスナーさんと遊びたいし、それでいいんだよ。だから行かないって言ってんじゃんね。もう決めてた、なんか昨日の時点でやっちょさんが行くって言ってて、もう動いてるかもわかんないのに、それなのに今更やっちょさんね、こうやっぱり来ないでっていうのも失礼すぎるから。詐欺でもいいよ、うん、こっちからしたらね、詐欺された気分、こっちもね。
こっちもすごい詐欺された気分。エミリさんにね、そのお金は請求してほしい、詐欺だと思う人はエミリに返してって。旅行も行かないだろう、だって福岡に行ったら行くって言ってるのに。ということで、村上さんだから今ね、区役所の人にあのなんか連れてかれそう、なんか手伝ってもらってる。あ、嘘でしょ、テレーズさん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 がね、やっていけない、テレーズさんが。まあ、決まるのはコメントがある。じゃあ、ほんと、あの、DM ちょうだいね、ルルも。ほんと、俺、大阪でも、あの、東北の方でも、どこでも行くから。やちさん、ほんとに画録なのかもしれないね、これ。うん。ほんとに画録なのかもしれない。なんか、やちさんずっといるんだよ。見せようか。これ、今撮ったやつね、これ。今撮ったやつ。ほら、視聴者順でずっとやっちょさんいる。一生いるやっちょさん。配信つけてからずーっといる。視聴者。なのに全然コメントないし、エミリさんが電話しても電話出ないんでしょ。俺のこと、画録してまで見たいってこと？好きってこと？俺のこと。どうしたらいいのこれ。これ昨日もそうだよ、昨日も。ほら、昨日も視聴者ですよ。これ昨日ね、なんでずっとやっちょさんいるんだろうっつって。これ昨日。昨日もずーっとやっちょさんいるんだよ。毎日俺のことをずーっと最初から最後まで見てるってこと？画録してるってこと？もう怖い。どういうことなの？ちょっと怖いね。これ、無限さんの枠でも聞いてみて、無限さんの枠。無限さんも画録されてんじゃない？っていうわけですいません。あの、ほんと、あの、今のうち、あ、ね、ルルもありがとう。みんなね、DM ください。俺、今日遊べるって人、暇だから行きますんで。北海道はさすがに遠いけど、東北から、やばいやばい、虫がついてる。虫、怖い怖い怖い、潰れたら怖い。潰したら走る。あの、東北から、ゆうさんありがとう。東北から、あのね、どこだろう。大阪ぐらいまでならどこでも行くんで、あの、よかったらお願いします。誘ってください。今日も明日も明後日も暇です。もうね、どこだろう。大阪ぐらいまでならどこでも行くんで、あの、よかったらお願いします。誘ってください。今日も明日も明後日も暇です。今日ビリゲッツとかプンパンが神様。神様いらして、ありがとうございます。たくさんありがとうございます。めっちゃ嬉しかった。コウジさんいらして、ほんとレイカちゃん、これもうぐちゃぐちゃにしていいってこと？メイアラブの席はビルゲイツとかメイがいないとやってから、メイありがとう。わー、今日やばいね、負ける。さっきめっちゃ勝った、4万ぐらいやったのに、あのね、ルイージとしたらみんなね、やる気がないよいや、ほんとガチで、あの、ガチでみんな投げんね、ルイージとしたら。そう、じゃあ最後のバトルってこと、これ。最後な。いや、今日は、もう、あともうちょいしたら真ん中の向こう、あの、真ん中の子を迎えに行かないけんけん、もう終わらんといけんね。あ、うん、じゃあ、デートの時は時間どんくらい空けてくれるの？ 3 時間ぐらい空けてくれたら、まあ、余裕で2回ぐらいできるね。いやー、どうやろうね。どうやろう。いやー、3時間だけ空けてほしいね。みんなちょっと投げる気がなくて。ユータイム欲しいね。あの、ルイージーとバトルしたら絶対みんな投げんのよ。なんか知らんけど。諦めちゃうんじゃない？みんな。あ、ルイージーさんだったら仕方ないやって。なんそれ、そうな。ルイージーさんなら仕方ない。スーパーさん、ありがとう、うん、スーパーさん。ありがとう。柴犬かわいいやろ？何言ってんとか言う。いやね、もう。いや、ほんとルイージーとしたらやばいじゃん。もう誰一人投げんけ。ほんとに。ラスト40秒です。お願いします。ラスト40秒。ほら、柴犬。ローブ使っていいですからね。わおーそう、可愛い子でしょ、この子。可愛いんだよ。レヒカちゃん。
なんかね、もう配信を見ててなんかかかなんか好かれるなって、なんか閲覧も伸びるなって気持ちわかる。高いんだよ閲覧。ありがとうございます。なゆなさん優しい。ちょっとデブチン頑張って。グローブ来た。やばいやばいやばい。グローブ来た。グローブ来た。やばいやばいやばい。グローブ来た。デブチン。やばい。お願いします。少し逃げて、少し逃げて、危ない。残り5秒。ちょっと本当にここはね勝つと思う。飛ぶよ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 。最後飛ぶよ。ああ惜しい惜しい。デブチン惜しい。ありがとうデブチン、ありがとうね、ずっとありがとう。負けた。ありがとうございます。ミュートで読みましょうか、はい、ミュートで。読ませていただきます。ゆきんちゃんいつもありがとう、ゆきんちゃんありがとう。じゅんこさんありがとう、じゅんこさんありがとう。まーちゃんありがとう、いつもまーちゃんありがとう。チロルさんありがとう、いつもチロルさんありがとう。ポンパンありがとう、ポンパンいつもありがとう。やなごろさんありがとう、かっちゃんありがとう。めいつもありがとう、め。みどりっこさんありがとう、なっきーさんありがとう。みなさんありがとう。ランフの方もありがとう。デブちゃんありがとう。レヒカさんのリスナーさんもレヒカちゃんもありがとう。ありがとう、またね。あのね、ほんとね、なんか、ちょっと閲覧伸ばし方わかんないって女の子にね、言ってんだよ、いつも。レヒカちゃんのやり方うまい。そういう話したら、あの、1500人ぐらい行くよ。そうなんかね、うん、この、なんだ、ちょっと胸元がね、緩くて、ピチピチの T シャツで。全然やん。いつもパジャマみたいなショーパンで配信してるから。今日ちょっとね、なんか男心をそそる配信。あ、何そのジーンズ、ちょっと見せて。今日普通。かわいい、おしゃれ。もっと立って見せてよ、ちょっと。嫌だ。嫌だ。俺も立って見せるから。なんで俺立った、なんでここで切ったの？俺の別にファッション見たくないってこと？なんで俺一人で立ってるの見せたの？すんごい恥ずかしい。T シャツ可愛いでしょ、これ、うん、なんかね、なんだろうね、なんかちょこっとそそるんだよね、なんかああいう華奢な子の方が本来は俺好きだよ、華奢で。と身長もまあ155ぐらいのね、すごい痩せてる感じ。じゃあ皆さん本当今日もありがとうございます。今日は最後に一人いい人を紹介したいと思います。おはようございます。いつもここで見かけますね、よく、うん、僕もよく散歩してるの最近。そう、空気を見て、ね、この、うん、桜も散りそうじゃん。あれまだ残ってる感じですか？うん、だいぶ散ってきたね。緑になっちゃったね、うんうん、なんかここら辺でなんかおすすめのなんか他にもスポットとかあります？公園以外。公園以外になんか楽しいとこあります？ここ気持ちいいよって。豊山ハイツ。え？豊山。箱根山の。豊山ハイツ？うん、箱根山。どうやって行くの？ここを登っていくとあるの？うん、ここ向こうの方に行くと、なんか豊山ハイツ？うん、箱根山ってな。箱根山行ってみようかな。近いですか？どんくらい歩いて。5分ぐらい ?10 分ぐらい ?15 分、うん、?20 分ぐらい歩くの、うん、ちょっと遠いね、それ行きたくないね。ちょっと遠いね。ここずっと登っていくの、うん、えちょうどこっちで。こっちに、うん、何分ぐらい歩いて ?20 分歩けば行ける、うん、ちょっと行ってみようかな、暇だから。一緒に行く？いや、悪いな。あ、行かないか。足がダメ。足痛い。桜も終わりやねんかな。ねえ、もう緑になってきて夏、ね、ちょっと寂しいね。あ、ここにも。散っちゃった。今日天気ちょっと歩いてみようかな、俺も。なんとか箱根山行ってみます。うん、ありがとうございます。ここまっすぐ、ここね、ありがとうございます。箱根山行くか。本当に箱根山なんてあんのかい。行きたくねえな、帰っちゃおうかな家に。う
なんか結構ね、あれなんだよ、よく見るんだよ。ここあと20分、ありがとう。あこちゃんありがとう。ここ20分も歩いて、山なんてあるんかい、これ。ほんとかよ。ほんと20分も歩いて、新しい